して皆さん明けましておめでとうございます。最終戦と、去年の NGK 杯の最終戦と、今年の頭となかなか動画を撮る機会がなく、ちょっとバタバタしていた部分もあってなかなか動画を回すことができませんでした。そして、今年も、まあ、去年と同じように作れたらいいなと思ってるんですが、今年1年にかけてるものもありなかなか動画を回すことはできないと思っています。ですが、練習だったり、オフシーズンのトレーニングや、普段のトレーニングを、動画に回していたらなと思います。今年も皆さん1年間応援よろしくお願いいたします。そして今年の目標は国際昇格を第一とし、絶対転倒しないことと、絶対回転必ずポイントを獲得するように頑張っていきたいと思います。そして、1年間通して、総合の年間チャンピオンを取れるように頑張っていきます。今年もクラブのトランポリンジリアンのスピードハードに参戦します。参戦クラスは、昨年に引き続きナショナル ST600 クラスに参戦します。今年は、バイクを、一新し、2022年型のホンダ CBR600RR で、参戦していきます。今日も練習に来ているのですが、やはり新型に慣れるので時間がかかっていて、電子制御の部分だったりセッティングだったりいろいろ迷っているのですが、いい方向には進んでいるので開幕戦が